もう遊びは終わった。全てを終わらせに近づいた。ただしこれが最後だ。もううんざりだ。KJ の二重肩。5機死ね。平然爆弾。好きなだけ近づいてこい。ただしこれが最後だ。なぜならばこれで終わりだからだ。 KJ21 の肩。無限銃弾作品。時々あの日を経験していなかった。俺は今どうなったのかって考える